ポケモンカード151。全然買えないやつ。はいはい。すごいね。ズドン。みんな注目してんね。ちょっと待って、ちょっと待って。これ、かわいいね、これもね。151匹のポケモンのイラストは。あ、ちょっと待って。あ、あ。石粒。お、石粒。パラス。イーブイ。あ、なんか来た。コラックの森。コダック。コダックの森。コダック、これは、あ、ラッキー、かわいい。ラッキー。それはスナッチアーム。パパね、ポケモンのルール覚えたからもうね、ここ意味がわかるよ。相手の手札を見て、その中からポケモンを1枚選べ、相手の山札の下に戻す。60枚でデッキ組むんだよ、ポケモンカード。最後不思議そう。というわけで今回は強化拡張パックポケモンカード151という大人気のパックを1パックね、あの出先のコンビニで売っていたようで妻が買ってきてくれまして、みんなで楽しく開封しました。まあ、結果はちょっとしょっぱい内容だったんですけれどもですね、もう開封できないと思っていたので、どこでも売ってなくてね、もう買えないなと思ってたんで、1パックだけでも開封できてとても良かったなと思いますね。どっかで見かけたら絶対買いたいですね。ワンボックスぐらいは欲しいなぁと個人的には思ってますけども、なかなかどこ行っても売ってないです。で、それよりもですね、最近、初めてポケモンカードのルールを覚えまして、ポケカバトルをしました。はい。で、30枚のデッキで、あのハーフデッキ、30枚でサイド3枚置いてっていうような形でね、あのやりまして、で、環境は今の環境じゃなくて、この VMAX があった頃のね、あのカードを使いまして、お互いデッキ使いまして、やったんですよ。で、すごい楽しかったんでね、あのポケモンカードちょっとハマりそうだなと。で、今までは買ってコレクションしてっていうだけだったんですけども、この度ルールを覚えましたんで、あのデッキ作ってとかっていうようなね、こともやっていきたいなと思ってますね。で、ちなみにこの今持ってるオーロと VMAX、 これ一応デッキなんですけど、これは60枚なんですけど、これはですね、スタートデッキ100っていう構築済みのデッキですね。私が作ったものでも何でもありません。で、この VMAX じゃなくて、今は EX ですよね。ちなみにこんなものもありまして、これは、ニャオハ&ルカリオ EX 構築済みデッキ。これ割と新しいやつですね。で、これがピカチュウ EX& パーモット。で、もう一個はこれはクワッスかな。これが、クワッス&ミミッキュー EX ですね。この3つもね、あの妻が買ってきてくれたものなんですけども、ちょっとね、今のポケモンカードもですね、あのしっかりデッキ作って遊びたいなと思いますね。まあ、とはいえ、こういうカードゲームって身近なところに一緒にそのカードをやる人がいないとですね、まあ、デッキを作っても、あのなんて言うんでしょうね、まあ、やる相手がいなかったら面白くありませんから、ちょっと誰かと一緒にこうポケモンカード遊ぶ相手がですね、日常の中でいたらいいなとか思いますけども、なかなかね、普段会う、知り合いじゃないので、今回ポケモンカードを教えてくれた人はね。なので、誰か、例えばうちの子供がもし興味持ってくれたらですね、あのルール、覚えて一緒にやるとかっていう風になったら、ポケモンカードの熱が私はさらに加速するかなという感じですね。まあ、それか、あの普段会う友達の中で、ポケモンカード一緒にやるっていう人が現れてくれたらですね、どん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 面白くなってデッキもいっぱい作ってっていうような感じでハマっていくのかなと思います。カードバトルはオンラインでもできるみたいですけども、自分は直接会ってやりたいですね。で、余談ですけども、デッキをちゃんと作るときはね、あのエネルギーカード全部この光ってるやつにしたいですね。そういう細かいところもこだわりたくなっちゃうんですよね。そんな感じで今回の動画はこれで終わりです。最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。このデッキもね、近々開けたいなと思うんですけども、なかなかね、時間がなくて手をつけれてないですね。はい、ではまた。